今回はそろばんの2桁足す2桁の足し算について学習していきましょう。まずは定位点を決めましょう。そしてそれに合わせて76を置きましょう。次に10の位に10の位の数を加えましょう。次に1の位に1の位の数を加えましょう。最後にそろばんの玉を読んで答えを書きましょう。それでは練習をしてみましょう。一時停止ボタンを押して練習問題を解きましょう。解き終わったら再生ボタンを押して丸付けをしましょう。それでは答え合わせをしましょう。86たす66は152、32たす89は121です。最後に今回の学習のおさらいをしましょう。まずは定位点を決めましょう。そしてそれに合わせて32を置きましょう。次に10の位に10の位の数を加えましょう。次に1の位に1の位の数を加えましょう。最後にそろばんの玉を読んで答えを書きましょう。これで今回の学習を終わります。